それでは一言お祈りをさせていただきます。愛と恵みと慈しみに富みたまおう天の父なる神様、今朝も誠実の朝こうして私たちをあなたの御前へと招いてくださり、恵みの御座へと私たちを愛の御手を持って導いてくださったことを感謝いたします。このようにあなたの御顔を仰ぎ見、あなたの光を求め、あなたの御前に私たちの心を開き、あなたを賛美礼拝する、そして御言葉を開き、御言葉からあなたの御心を知ろうとして、聖霊によってあなたの御前に心整えられていることを心から感謝いたします。人間の知恵ではなく、あなたの英知を、真理を、あなたの御教えを、あなたの導きをいただくことができるこの恵みの時を心から感謝をいたします。全世界が今このコロナウイルスによって混乱と、そして苦しみと恐れと不安の中に包まれております。多くの人々が感染し、そして亡くなっています。この恐ろしい疫病が世界中に今広がっています。神様、これは人類が自らの利益のみを求めて、ただただ自らが繁栄することのみを求めて追求し続けてきた結果でありましょうか。自国の利益を求め、また自分のただただ利益を求めて生きようとしている人類が刈り取っている身でしょうか。地球の温暖化が叫ばれています。このような疫病が流行り、またイナゴが大発生して、あらゆるところで作物を食べ尽くしております。人類が大きな恐怖の中に入れられております。神様、私たちは何を学べばいいのでしょうか。あなたが作られたこの創造の世界、それは実に美しく良いものであったとあなたが語られました。その良い世界を私たち人類は自らの利益を求めるがゆえに地球を汚し、傷つけ、いつまでも自らの繁栄のみを求めてきているからでありましょうか。どうか神様、あなたの御前にへり下ります。そして私たちが創造主なるあなたを仰ぎ見、あなたの御心を求め、あなたの前にへり下って罪を悔い改め、イエス・キリストの贖いを仰ぎ見るとき、あなたはこの地に、この世界に癒しと
平安と回復をもたらしてくださることを信じます。神様、どうぞ全世界が今こそあなたの前に頭を垂れて心を合わせ、創造主なる愛の主なるお方のもとに立ち返ることができますように導いてください。そうしてへり下って誠実にあなたを信頼して、互いを愛して生きていくものとなることができるように、私たちをお癒しください。今朝も御言葉が開かれました。あなたの真理をお与えください。私たちを励ましてください。一人一人を強めてください。主イエスキリストのお名前によってお祈りいたします。アーメン。今日の聖書の箇所は先ほど読んでいただきましたエリコの町の城壁が崩れるという、奇跡的な出来事が述べられている箇所であります。ヨルダン川を無事に渡り終えたイスラエルの民とそのリーダーであるヨシュアは、約束の地に足を踏み入れました。しかしすぐに彼らは新しいチャレンジに直面するのであります。それはヨルダン川からそれほど遠くないところにエリコという堅固な城壁を持つ町が彼らの前に立ちはだかっていたからであります。神様が約束されたカナンの地にこれから入っていこうとする彼らにとって、このエリコの町は何としても攻略しなければ約束の地に入って本当にそこで広がっていくことができません。このエリコの町というのは歴史的にも世界で最古の町というふうに言われております。そしてその城壁が非常に頑丈なものであるということで有名でありました。難攻不落の城壁であったようです。ここに来て再びヨシアはその信仰が試されることになりました。神様はイスラエルの民をカナンの地に導き入れると約束してくださっています。しかし現実には目の前に彼らが前進するのを阻んでいる難攻不落の城壁がそびえているのであります。それまで荒野を40年間も旅してきたイスラエルの民にとってこれは生まれて初めての経験であります。エリコの町の城壁を見た時、ヨシュアの心は急に暗く打ち沈んだと思います。ヨルダン川を渡ることはできたものの、この目の前にそびえる城壁の町をどうすればいいのだろうか、ここを突破できなければ本当の意味で約束の地に入ることはできない、これは避けて通ることのできない大きな試練でありました。私たちの場合も同じではないでしょうか。一つの試練を乗り越えるとまた新たな試練が待っている。人生はどこまで行っても常に新しい試練があるように思われます。それは私たちには人生の目標があり、
目的があって生きているからだと思います。生きる目標も目的も使命もなければ試練もないのかもしれません。ただ漂うかのように生きている人生になるのでありましょう。しかし明確な目標を持って生きている人には必ず試練がやってきます。約束の地にこのイスラエルの民を導き入れるのだという大きな明確な目標を持っているヨシュアには常に試練が待ち受けていたのであります。その試練の時にヨシュアがしたことはやはり神様の前に心を沈めてまず祈るということでありました。ヨルダン川を渡る前にも彼は祈りの中で神様の導きをいただきました。同じようにこのエリコの城壁を前にしても彼は祈りの中で神様の導きを求めたのであります。深く祈りの中にいたヨシアは一つの幻を見ます。五章の14節からのところに書かれておりますけれども、一人の人が抜き身の剣を持って彼の前に立っているという幻を見るのであります。その人が彼にこんなふうに言うのです。私は主の軍の将として今来たのだ。あなたの足の履物を脱げ。あなたの立っている場所は聖なるところである。こう告げられたのであります。つまりヨシュアがこれから立ち向かっていこうとしているこの大きなチャレンジは神様ご自身が導いていくのだから、あなたは神の導きにしっかりとついていきなさいというメッセージであります。エリコの町の攻略はヨシュアが自分の知恵と力だけでどんなに懸命に立ち向かっても攻略することはできないばかりか大きな損害を被るであろう。しかしこれは彼の戦いではない。これは神の戦いである。神様が戦ってくれるのだ。だからあなたはしっかりと神を信頼してついてきなさいと言われているのであります。私たちの人生も同じであります。私たちがイエス・キリストを救い主として信じ受け入れた時からイエス様は私たちの人生を導いてくださっています。そしてもちろん私たちは自分のできる限りの努力を尽くしていきますけれども、私たちの努力を超えたところで神様が働いていてくださいます。私たちの日々の戦いというのは実は私たちの戦いではなく神の戦いなのであります。ヨシュアが直面するさまざまな試練がヨシュアの戦いではなく神の戦いであるのと同じように、私たちの日々の戦いは神様の戦いなのであります。私たちは生きているのは神様の導きの中で生きています。そして私たちが直面する困難や試練や病気や事故やその他さまざまな日々の戦いは神の戦いであります。神様が私たちの先に立って戦ってくださるのであります。主なる神様は私たちが直面するあらゆる試練と
困難とチャレンジの中に私たちを励まし、助け導き、強め、御言葉を与え、聖霊によって導いていてくださいます。神様はヨシアにそのことをもう一度しっかりとここで思い出させるために近づいてきてくださいました。そしてヨシアにエリコ攻略の具体的な方法を教えるのであります。その方法とは、イスラエルの中の戦士たちと7人の祭司たちが角笛を吹きながらエリコの城壁の周りを1日に1回6日間続けて回り、7日目には7回回りなさい、そして7日目の7回目の行進の時に角笛が長く吹き流されたら、その時イスラエルの民は時の声を上げよう、大きく叫べというのであります。そうすればエリコの城壁が崩れ落ちるから。その時民はエリコの町を攻めようというものでありました。この神様の導きはヨシュアにとって想像だにしていなかったことでありましょう。しかしヨシュアはそれが神の導きであると確信しました。そして彼はその通りに民に指示を出し、それを実行に移したのであります。数年前にこのエリコの町にの遺跡に参りましたときに、高いところからその町全体を展望いたしました。今はもうそこはすでに、野原のようになって全てが崩れ去っている場所でありましたけれども、思ったより小さい町でありました。ああそこの周りをイスラエルのこの祭司たちが7日間ぐるぐると回っていったのだろうか、角笛を鳴らしながら回ったのだなと想像しながら見ておりました。このヨシュア記によりますと、7日目に祭司たちが角笛を長く吹き鳴らすと、イスラエルの民が一斉に時の声を上げ叫びました。するとあのエリコの難攻不落と言われた城壁が音を立てて崩れ落ちてきたのであります。民はその町になだれ込み、難なくエリコを攻略することができたのであります。この聖書の御言葉から私たちは信仰について何を学び取ることができるのでしょうか。ヨシュア記6章のこのエリコの城壁は私たちの人生と生活の中に時として立ちはだかる壁を象徴しています。私たちの前進を妨げるもの、私たちの生活や仕事の前に立ちはだかる壁、その壁のために不安になったり心配したり恐れを感じたり、あるいは弱気になったりさせられる、そのような壁がここに象徴されています。今のような世界的な疫病が蔓延する状況の中では、経済活動が大きなダメージを受けて、この疫病が壁のように人々の前に立ちはだかっております。コロナウイルスという細菌によって人々の生活が完全に変えられております。
疫病でなくても日々の生活の不安や健康の不安、将来に対する不安などなど、いくつもの壁が私たちの前に立ちはだかっております。私たちは常に大きな壁、小さな壁、もろもろの壁に直面するのであります。そのような私たちの現実に聖書の今日の御言葉は何を語っているのでしょうか。少なくとも次のことを私たちに告げてくれています。それはさまざまな生活上の上に立ちはだかる壁を前にして気を落としてはいけない。その時こそしっかりと神を見上げて、あなたが今神の戦を戦っているのだということを知り、神様を信頼して前に進むのだと告げてくれております。神様は私たちがどのような壁にぶつかっているかご存知であります。そしてそのような壁を私たちは自分の知恵と力だけではどうすることもできないということも神様はご存知であります。そして聖書は私たちに、神様には打ち崩すことのできない壁は何一つない、だから私たちはしっかりと神様に対して信仰を持って神様についていくことが最も大事なことである。壁を前にして不安になり恐れて気弱になって内向きになり消極的になって後退していくようであってはいけない。そのような時こそ神を見上げ、神を信頼し、神に委ねて前進せよと告げてくれております。6章の4節にもう一度目を止めてみたいと思いますが、6章の4節にこのように記されています。7人の祭司たちが7つのお羊の角笛を持って箱の前を行き、7日目には7度町を回り、祭司たちは角笛を吹き鳴らさなければならないと記されています。この7という数字が4回も出てきます。これはどういうことでしょうか。ご存知の通り、7という数字は聖書の中では完全数であります。エリコの城壁の周りを7回回りなさいということは、神様の時というものが満ちるまで気弱になることなく、後退することなく、神にとってどんなに立ちはだかろうとする大きな壁であっても、神様は必ずそれを打ち崩すことができる。神が打ち崩すことのできない壁はないということを信じて前進するのだ、後退してはいけない、途中で諦めてはいけない、気を弱くしてはいけない。この7日間というのは、私たちが本当に神様を信頼するかどうかが試されている時であります。壁がそこに立ちはだかっているのは、神様が私たちの信仰を試しておられるのであります。そして人にはできないが神にはどんなことでもできるのですという聖書の信仰に、私たちがしっかりと立つようになるようにと、ここで訓練してくださっているのであります。
星野民弘さんが若くして事故のために首から下が全く動かなくなり、もう生きる希望を失い、生きたくない、舌を噛んで死にたいと何度も思い、自分を大事に看病してくれている母親を罵り、母親に唾を吹きかけ、もう絶望的、大敗的になって気持ちが死んでいた時に、彼はイエス・キリストの私についてきなさいという声を聞いて、キリストを信じてみようと思ったのでありました。その時から人生の方向が変わっていき、生きる希望、そして喜び、また可能性が生まれてきたのでありました。もう絶対この壁はどうにもならない、この体は元に戻らない、だから自分にはもう将来がない、そのように思い込んでいた星野富弘さんが、キリストについて行ってみよう、よくはわからないけれどキリストが私についてきなさいと言われるからついて行ってみよう、そう思った時から人生に光が見えてきたのであります。絶対不可能と思っていたことがそうではなかったと次第に気がついていくのでありました。不思議な導きの中で一人の看護師さんが鉛筆を渡してくれて、この鉛筆で口で絵を描いたらどうですかと勧められ、そんなことができるものか、したくないと最初は思ったそうですけれども、口で絵を描き始め、そして詩を書くようになり、やがてそれが日本だけでなく世界に知られる画家として詩人として活躍するようになりました。皆様のご存知の通りであります。神様のなさることは驚くべきことであります。将来に希望がないと思って将来を閉ざしているのは、実は信仰のない自分であります。立ちはだかる壁の前で不安になったり恐れたり気弱になったりして、自分の力ではどうすることもできないと思って光を見えなくしているのは、実は自分であったのであります。イエス・キリストは教えられました。心を騒がしてはなりません。私を信じ、また神を信じなさい。私の戦いだと思っていたのが、実は私の戦いではなく神様の戦いであったのであります。神様が戦ってくださっているのであります。その主についていきさえすればよいのであります。そうすれば絶対に不可能だと思っていたことが、あのエリコの城壁のように崩れ落ちるのであります。イエス様がエルサレムにおられた時に、ある時ベテスダの池というところに行かれました。その池はエルサレムの城壁の中にあるステパノの門という門から入ってすぐ右のところにある池であります。それは大きな池であります。当時そこにはたくさんの病人がいて、その池に入って病気を治そうとしていました。その池の湧き水には病気を治す効能があると
信じられておりました。池の周りにいる多くの病人の中に38年間も病気にかかっている人が横たわっておりました。イエス様はその人のところに近づいていかれ、その人にこう言われました。よくなりたいですか。それを聞いてその病人は次のように答えました。私には池に入ることができないのです。自分の力では入れませんし、入ろうとすると他の人が先に入っていって私を置いていくのですと答えました。この人は病気という人生の大きな壁の前に気持ちが塞いでしまっておりました。そして暗く消極的になっていたのであります。神を信じるという気持ちが持てなくなっておりました。人生の可能性を塞いでいたのは実は自分であったのであります。ですからイエス様はそんな彼にこう命じられました。床を取り上げて歩きなさい。そう言って彼を癒しておあげになりました。イエス様は彼に、私に信頼してついてきなさいとお声をかけてあげたのであります。星野富弘さんに語られたと同じように、イエス・キリストについていく信仰に生きる人にとって絶対に崩れない壁というのは存在しなくなります。神様はどんな問題にも必ず解決をもたらしてくださいます。私たちの前に立ちはだかる壁は、試練は、問題は、悩みは、神様が私たちを成長させるために備えておられるものであります。そして私たちが本当に人にはできなくても神にはどんなことでもできるのですという聖書の信仰を学び取ることができるようになるために、人生の壁が与えられております。私たちは神様の時が満ちるまで信仰の角笛を高らかに吹き鳴らして前に向かって歩むように神様が導いていてくださいます。神様は喜んで私たちを励ましていてくださいます。どうか神の時が満ちるまで信じてキリストについていくという生活を日々送っていこうではありませんか。一言お祈りをいたします。愛する天の父よ、あなたはいつも私たちの成長のために見守り、導き、励ましていてくださることを感謝いたします。どうか私たちが日々の生活の中でどのような壁にぶつかってもあなたに目を注ぎ、全能の主なる神を信じて信仰の角笛を高らかに鳴らしつつ前進していくような、そんな信仰者となることができるように導いてください。主イエスキリストのお名前によってお祈りいたします。アーメン。